ジャニージャニー、今回はノーマンファーストドームツアーの見学者招待客をまとめてお伝えします。大阪公演と東京公演にジャニーズの先輩やジャニーズ以外の芸能人、そしてメンバーの家族が計100名駆けつけました。それでは最初のレポートをポチッとな。ドームツアー初日の見学者です。ピッコーン。初日の見学者は少なく、関西ジャニーズジュニアからリトル関西とアンビシャスのメンバー。この日訪れたリトル関西の島崎とあくんは宮舘くんと連絡先を交換している仲です。当時は見学席まで入ってジュニアとふざけてた。それでは次のレポートをポチッとな。大阪公演2日目の見学者です。コーン。向井くんの関西ジャニーズジュニア時代の相棒、ムロ龍太くん。コウジくんが見学のムロ龍太さんに絡みまくってて、ショッピーが、コウジくんもうやめましょうって止めてた。それでは次のレポートを、ポチッとな。大阪公演最終日の見学者です。ピッコーン。宮舘くんと仲良しのカトゥーン、亀梨和也くん。舘様が亀梨くんを紹介すると、亀ちゃん何の前触れもなくバク転を披露。帽子、サングラス、スマホを床にぶちまけてた。宮舘くんも5月のカトゥーンのライブに足を運んでいました。向井くんとドラマ特捜9で共演したジャニーズアイランドの社長井ノ原くん、浩二くんから紹介された命も裏から出てきて側転を披露。ショッピーが社長が側転するなぁと突っ込み。向井くんのお母さん、お兄さん、めいっ子さん。向井くんがめいっ子がめっちゃ手振ってくれて可愛くてステージ降りようかと思ったと言っていました。花束をお兄さんに投げるも届かず、外周移動するとき降りてお兄さんがいるところまで走って手渡ししてた。この日のライブ後は実家に泊まっていました。関西ジャニーズジュニアから A グループリトル関西アンビシャスのメンバー。ダボンの登場前にコウジが A グループ正門くんの隣に行ってお話ししてた。それでは次のレポートをポチッとな。東京公演1日目の見学者です。ピッコーン。TBS 冒険少年から、ナイナイ岡村さん、ココリコ田中さん、あばれるくん。冒険少年ファミリー、バクステにスノーマン全員来た時にめちゃくちゃ大きく手振ってた。メメコジも冒険少年ファミリー見つけるたびに飛び跳ねまくる。ラウールくんと同じダンスチームに所属していた、サイキックフィーバーフロムエグザイルトライブの半田龍心さん。ラウールくんのうちわを持っていたそうです。芸能事務所 LDH からも見学者がいたんですね。岩本くんのサスケ仲間、わさびさん、漆原さん。佐久間くんのおたともでアニソンシンガーの大石正義さん。大石さんが、佐久間くんから住所を教えてくださいと言われ、数日後にピンポーンと、うちわとペンライトが届いた。送り元見たら、佐久間って書いてあって、自分で梱包したん？尊すぎる！と言っていました。さらに佐久間くん関連では、日テレアナウンサーの伊藤亮さんと、声優山口智弘さん。そして、佐久間くんの大学時代の親友で一般の方が参戦。伊藤亮さんの飯食うといううちわに対し、佐久間くんが食う食うと反応していたそうです。岩本くんと雑誌の対談などで親交のある東京ゲゲゲイのマリエさん、ミクさん。マリエさんは滝沢歌舞伎2021にも足を運んでいました。渡辺くんと向井くんが満天青空レストランで訪れた愛知県にある味噌屋の店主野田さんも自分でチケットを取って参戦していました。ジャニーズ勢からは、嵐、松本潤くん。東京ドーム初日に松潤が見学来たから、ふっかが会いたいって連絡して、ライブ後に岩深阿部で松潤の家にお邪魔したとのこと。ニュース小山慶一郎くん。見学後に、舘様にツボったと自身のツイッターアカウントに投稿していました。キスマイから北山くんと宮田くん。宮田くんは佐久間にたくさん手振ったけど気づいてもらえなかったと言っていました。北山くんは8月末でジャニーズ事務所を退所しますが、手取りごとに携帯取り出して何やらメモ、携帯は両手持ちで文字入力と熱心にメモを取っていたそうです。なにわ男子の長尾健人くん。5月25日にジャニーズ事務所を退所したインパクターズの影山くんと椿くんも駆けつけました。椿くんは向井くんの家に居候するほど向井くんと仲良しですよね。椿くんずっとペンラオレンジにしてた。目黒くんの同期原吉高くん、安定の白タンクトップで駆けつけました。目黒くんは終演後にこう語りました。頭に出てくる思い出にはほとんど原がいるから、原が来てくれて同じ空間に入れて嬉しいし、いろんな気持ちが出てきた。原くんも、スノーマンがドームで自分たちのコンサートしてて泣いた、と語っていました。
ジャニーズジュニアからは美少年スペシャルリトル関西少年忍者のメンバーも見学していました。ジュニアの子たち、終演後に落ちてきた風船をスタンドのファンの人に渡そうと何回も拾いに行っては投げ入れてて、すごいなーって感心した。ダウちゃんと一緒に少年忍者で活動してたバサとオリヤマ、かなり真剣な眼差しでラウを見てた。それでは次のレポートをポチッとな。東京公演2日目の見学者です。ゴーン。ラウール君がパリコレに出演した際、パリに同行していた郡司さゆみさん、ファッションクリエイティブディレクターの方です。目黒くんとトリリオンゲームで共演中の佐野隼人さん、メメが佐野くん今日見に来てくれてる、ガクーと手をフリフリ。佐野くんはメメのうちわとメメブラックのペンラを両手持ち参戦。向井くんと仲良しのシソンヌ長谷川さん、スタッフさんかと思うほどアリーナに落ちた風船をたくさん拾ってバクステのお客さんに投げてくださる神対応だった。岩本くんのサスケ仲間の日置さん、松田大輔さん、日置さんは今日僕なんかにも声をかけてくださった皆様ありがとうございましたと、会場でスノタン数人から声をかけられたことを明かしました。日置さんに気づくスノタン、目ざといですね。佐久間くんのおたともであり岩本さんでもある声優寺島佐久間さん、佐久間くんのラジオ番組の初回ゲストだった方ですよね。佐久間くんとアニメヴァンガードビルドレスで共演した声優山下大輝さん、声優蒼井翔太さん、二人とも過去に佐久間くんのラジオにゲスト出演しています。寺島佐久間だけじゃなくて山下大輝と蒼井翔太も参戦してたの。声優界にまで影響を与えてるスノーマン、やばくないと豪華声優陣が集ったことに驚いた人も多かったようです。阿部くんのクイズ仲間のふくら P さん、岩永哲也さん、岩永さんとはタイムショックで共演していましたよね。 CM 関係者も多数来場していました。関係者席に芸能人っぽくない人がめちゃくちゃいて、 MC で怒涛の仕事宣伝してたから察した。名前が出たのは不二家、ミンティア、アパマン、プーマ、モス、ビートメン、午後の紅茶、ジュレーム。ジャニーズからはキスマイの千賀くんと二階堂くん。千賀くんと渡辺くんは週に3回のペースでサウナやご飯に行く仲ですよね。千賀くんはライブ後に、鍋がキラキラしてました、最高でしたと語っていました。なにわ男子から道枝くんと高橋恭平くん。道枝くんはライブ後に、浩二くんとハグ、目黒くんと握手しましたと語っていました。向井くんとは同じ関西ジャニーズ出身で、目黒くんとはドラマ消えた初恋で共演しましたよね。ジャニーズジュニアからはハイハイセッツ美少年少年忍者のメンバーが訪れました。この日で滝沢歌舞伎ファイナルのバックについていた少年忍者4名全員が見学済みとなりました。それでは次のレポートをポチッとな。東京公演3日目の見学者です。ピッコーン。京本政樹さん、滝沢歌舞伎ファイナルにも足を運んでいましたよね。特に深澤くんと仲がいい印象があります。深澤くんは京本政樹さんからアクセサリーをもらったりしていましたよね。坂本冬美さん、様々な媒体で目黒くんと飲みたい、目黒蓮くんに夢中、トシちゃん以来ビビッときたと熱い思いを語っていますよね。目黒くんによると、これまでも誘ってたけど自分で当てるからと言ってて、今回事務所から招待してやっと来てくれた、終わって挨拶しようとしたらもう帰ってたということです。MC コーナーではスノーマンが、いつも梅干しありがとうございます、そろそろなくなってきたのでくださいと言っていたので、坂本冬美さんがスノーマンに梅干しを定期的に差し入れていることも判明しました。深澤くんとノンストップで共演しているバナナマン設楽さん、ライブ後のノンストップで設楽さんが、めちゃくちゃ大スターだったね、でも深澤くんは演出してたからファッションショーみたいに最後しか出てこなかったといじっていました。佐久間くんと宮舘くんがラビットで共演しているキリン川島明さん、ラビットで川島さんが、ドーム行ったんですけど座席が京本政樹さん、坂本冬美さん、僕、設楽さんっていう後半のドラクエみたいなメンバーで緊張したと言っていました。目黒くんとサイレントで共演した藤田王子くん、メメが俺の友達が来てるんだよ、みなとーって手振った後に手話でミーナーとって3回やってた。これで目黒くんのドラマの相棒全員が訪れたことになります。消えた初恋の道枝くん、サイレントの鈴鹿王子くん、トリリオンゲームの佐野隼人くんです。目黒くんのドラマ映画の制作陣も駆けつけました。まずはドラマサイレントのプロデューサー村瀬さん、映画私の幸せな結婚の塚原監督、ドラマ教場の中江監督。目黒くんは俺の演技の元を作った人たちだから嬉しかった、
終演後監督たちとメンバーと話したと言っていました。メメが今日はいろんな監督とかも見学来てるって言ったら、すかさず前に出てくるドラマ班、僕たちドラマ班と言います、ぜひよろしくお願いしますって頭下げてたら、宮舘くんも出てきて、僕もお願いしますでみんなで懇願してた。そしてメメが本当にいいやつらなんですって、ラウールくんと佐久間くんのユニット曲ベースボーンの振り付けをした東京ゲゲゲイのマイキーさん、そして振り伝え師をした同じく東京ゲゲゲイのポウさん、マイキーさんアンコールでラウールがめっちゃ手を振った後に超絶笑顔で会釈してた。実は過去にマイキーさんが演出した舞台に小学生のラウールくんが出演していたというつながりもあります。岩本くんが CM に出演している久光製薬関係者、やっと今日フェイタスの宣伝した久光製薬さん来てるな。スノーマンをはじめジャニーズの CD、DVD の特典映像を数多く担当している演出家和田秀智さん、三宅健くんにジャニーズの特典王と呼ばれていた方です。ジャニーズからは岩本くんと親友のセクシーゾーン中島健人くん、見学者が豪華で紹介の度歓声がすごかったけど、特にケンティの名前が出た時は本人ステージに上がったんかと思うくらい黄色い歓声上がってた。ケントくんはスノーマンそれぞれのメンバーカラーのリボンをつけたバラを一輪ずつ差し入れていました。トラビスジャパン全員、川島ノエルくんがライブ後にとある演出であの日のことがフラッシュバックしましたと語っていました。アンコールの前にスノストデビュー発表の映像が流れたので、スノストデビュー発表の日を思い出していたのかもしれません。ジャニーズジュニアからは美少年メンバーが見学。以上がスノーマンドームツアー2023の大阪公演そして東京公演の見学者まとめでした。今回は見学者に絞った内容でしたが、ライブの内容のレポート動画も先日投稿しました。概要欄に動画リンクを貼っておくのでぜひチェックしてみてください。大阪公演と東京公演で3本のレポート動画を投稿済みです。見学者については、東京公演にストーンズのメンバーが誰も来ていないのが意外でした。見学に来ていた後輩は一様に絶対自分たちもドームに立ちたいとブログに綴っていました。後輩に大きな夢を与えたようです。他に見学に来ていた人がいたらぜひコメント欄に補足お願いします。それではご視聴ありがとうございました。ラブだよー。ジャニー。